てきた。おいしいもの作って食べよう。お腹が減るとぐずぐずする。あの人を元気にしたいのだ。何を作ろうかな。お米は大事だ、欠かせない。あとは太陽と月と星を全部入れたいよな。そんなご飯はないかな。あるよ、パエリャにしよう。パパパパパエリャ、パエリャ食べりゃきっとご機嫌。パエリャにすりゃみんな笑顔で太陽の色に染まってく。そして明日の晴れりゃパパパパパエリャ、ありゃありゃ後悔しちゃった、こりゃ大変だけどきっと晴れるや。晴れにちなんで晴れりゃ晴れるや。パエリャ大丈夫。パパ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 本当はパエリャなんてうちじゃ食べたことなかった。あの街で食べたパエリャ、ちょっと母さんにも持って帰れたらよかったな。大事な人がそこにいるうちに伝えたいことは伝えなきゃ。おいしいものを一緒に食べるための時間作って会いに行こうよ。そうだ、パエリャにしよう。パパパパパエリャ、パエリャ食べりゃきっとご機嫌。パエリャにすりゃみんな笑顔で太陽の色に染まってく。それじゃまた明日ね。パパパパパエリャ晴れりゃいいにゃ、みんなごきげんよう。忘れ